はい、今日はテイオン調理の海鮮八宝菜です。謎は水溶き片栗粉がどうなるのかを試します。エビ剥きます。よいしょ。エビは塩で揉むとちょうどいい味になります。っていうか YouTuber っておしゃべり好きな人多いよね。じゃないと話もたん。ちなみにこれから3月末まではできる限り毎日低温調理をしてビデオのため撮りをします。そして公開予約で上げていくのでお楽しみにしてください。腹綿を取ります。これ取り方コツあってね、奥まで刺してピュンって、よいしょ、こういう感じね。このバナメイエビってあんまり腹綿入ってないよね。はい、ラスト。はい、焼くできました。はい、塩で揉みます。結構いっぱい。これでエビの中の水分を出していきます。こんなもんかな。はい、OK でしょう。はい、水分取ります。中心に軸がない玉ねぎ、久々。よいしょ。だいたい2ミリぐらい間隔で切るのがいいです。臭いです。これぐらいかな。1センチから2センチぐらいの大きさ。ちょっと凍ってるけどこのままいってみましょう。巨大バンジップロックです。エビと玉ねぎなんか豪快に入れて気持ちいい。そして白菜おそらく。お水が多くなるので、よいしょ、ビール、こんなもんかな。みりん、お酒、シャンタン入れます。よいしょ。水分いけるかな。
感じになるかね。白だしいきましょう。粉もで、水溶き片栗粉は出来上がる前の10分前ぐらいかな。温度は60度、もうちょい低い方がいい、55度かな。時間は45分。はい、お湯が出来上がりました。入れます。あ、でかいな。あ、浮いてる。修正が必要ね。あ、めっちゃ浮くね。そういうことか。が欲しい。え、ちょっと待って。入るかな。ちょっとはマシ。じゃん。簡易版おもし。感じね。よし、45分いってらっしゃい。水溶き片栗粉です。ちょっと粉多めの片栗粉にするので、よいしょ。お水は大さじ1、大きいかな、2。この中に水溶き片栗粉を入れて、あ、すんげえ匂いしてる。こんなん、あと10分です。はい、ピーピー言ってまーす。よいしょ。せーの。よいしょ。なんかいい感じ。めっちゃいいお汁出てる。あ、すごい匂い。なんかね、長崎ちゃんぽんって感じ。コンフィ低温調理だけど八宝菜てか野菜スープみたいになった。うん、白だしが効いてる。あ、玉ねぎの火の通りが弱いか。1時間ぐらいした方が良さげだね。
ホタテがボリューミー。エビどんな感じかな。このプリプリ感がいいね。なんかホタテとエビがコラボってる。俺がすげえんだ、いや私よみたいな感じ。そこに玉ねぎが邪魔してる。うん、ラスト。うん、うん、うん。ごちそうさまでした。